つも動画を見ていただいてありがとうございます。旅する着物男子バオシンです。久しぶりに東京に戻ってきました。今回ご紹介するのはこちらのお寺です。長生山陽雲寺と言います。四谷階段のお岩さんで有名なお寺です。こちらのお寺が他のお寺さんとちょっと違うのは、人間関係を円滑にする御利益が非常に高いということで、僕も非常に信頼しているお寺さんです。本題に入る前にちょっと見ていただきたいものがあるんですけど、どうでしょうか。これ1年間使ってきた僕のお守りです。あとお札も1年も経つとこんなにクタクタになるんですね。というわけで今回はこのお守りたちをお焚き上げという儀式を持って清めていただいて、そして新しいお守りと絵馬も奉納させていただいて、来年の1年が良い年になるように、今年はあまりいいことがなかったですから、という意味でお参りをさせていただけたらなと思って今日来ています。ということで来年を良い年にしたいと思っている人には必見の内容となっていますので、ぜひ最後までお付き合いください。そして恒例の予算を発表します。今回の予算ズバリ2000円でやってみたいと思います。今回もぜひ一緒に旅の感動体験を共有させてください。では今回の旅を始めていきましょう。境内はこんな感じになっています。早速新しい守りをいただきました。この中に入っているので早速お披露したいと思います。こんな感じですね。このお守り1つ500円です。去年も同じお守りを買ったんです。でも1年で僕の悪い運を吸い取ってくれたのでクタクタになってしまったんです。でも今日からの1年はこの子が僕を守ってくれます。山門の入り口にあった立て札を見ますと、お岩さんってとても家庭的で優しい女性だったらしいんですね。それでこの陽雲寺はお岩さんにゆかりのあるお寺ということで、縁切りと縁結びのお寺として非常に昔から親しまれているわけなんですけれども、なかなかないと思うんですよ。縁結びはあっても縁切りはないですからね。でこちらが縁切りの絵馬です。1枚500円です。こちら縁結びの絵馬です。1枚500円です。ではね、早速来年の願いを込めて書いてみたいと思います。こちらから書いていきますね。ちなみにですね、こちらの縁結びに書く人の名前なんですけども、別に具体的でなくてもいいそうです。こんな人と縁を結びたい、人間関係を作りたいなという人のイメージを書いても OK なんだそうです。今度はこの縁を切る方の絵馬書きたいと思います。書き終えました。こちらも別に具体的な人の名前を書かなくて OK です。いや、では2枚の絵馬書き終えましたのでお供えしていきたいと思います。実際にお供えしてみます。
終わりました。ヨウンジさんの境内の中にあるお日様ガーデンテラスというテラス席に移動しました。こちらがヨウンジさんのカフェでいただけるココアです。400円しました。でもこのクオリティで、しかもこんな静かな場所でまた400円ってかなりお得な気がします。はい、では早速いただいてみたいと思います。あと予算100円しかないのでお寺の方のご厚意で今ちょっとストーブの音がすると思うんです。はい、今ゴーって言ってるのはストーブの音です。じゃあこちらのココアいただいてみます。ちょっと猫舌気味なので、今日ちょっと冷えますからね、温まりますよこれ。まさかお寺でココアがいただけるとは驚きです。ではちょっと余裕がありますので、この10円をお供えして手を合わせて今日の旅を締めたいと思います。10円には日本の円滑儀で幸せが充満するように満ちるようにという意味があるそうです。僕の聞き間違いかもしれませんけどね。今回の動画はいかがだったでしょうか。楽しんでいただけたでしょうか。面白いと思っていただけたなら嬉しいです。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。